はい、こんにちは、梅野です。本日は早咲きの桜を撮っていこうと思います。はい、星はまず全体を撮っていこうと思います。ちょっと角度変えまして、画面の中の左下からこう道が向こうに伸びていくような角度で撮っていこうと思います。で、地面の下のところはまだ菜の花もそんなに咲いてないので、ちょっとローアングルに構えまして、空を多めに入れて撮っていこうと思います。普通に撮ると空がちょっと明るすぎて青じゃなくて白っぽくなってしまうので、このハーフ ND フィルターを使って撮っていきます。下が透明で上が ND フィルターになっているものなので、空の明るさだけを抑えることができます。マグネット式になってますので、ガチャンってつけるだけで OK です。あとはここでね、どれぐらいの範囲を ND フィルター効かすかを決めることができるので、これで調整して撮っていきます。はい、カメラを設定していきます。解像感出して撮っていきたいので F 値は 5.6 に設定しました。その場合に、シャッタースピードが125分の1秒出てますので、手ぶれすることありませんので ISO 感度は100で OK です。じゃあこれで1枚目撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。ちょっとローアングルに構えて、道を左下から奥に進んでいくような角度で撮ってみました。まだ左側の桜がちょっと咲き切ってないので寂しい感じになってますけど、空は ND ハーフ ND フィルターを使ったことで青く撮れましたので、右下の菜の花の黄色と桜のピンクと空の青と、3色揃って撮ることができました。そしたら次撮っていきましょう。はい、次は前ボケを生かして撮っていきたいと思います。ここの手前にある桜を前ボケに使って、この奥にある枝がねカーブしてきてある桜ですね、ここ上左上と右下を3分割のこの交差点に置いて前ボケを使って撮っていきたいと思います。はい、カメラを設定していきます。F 値は 5.6 に設定しまして、望遠レンズを使っていくので、F5.6 が開放値になりますので 5.6 にしまして、シャッタースピードは320分の1秒出てますので、手ブレしないので ISO 感度は100で OK です。ではこの設定で撮っていきましょう。はい、撮れた写真がこんな感じになります。前ボケの、桜を使いつつ、奥の枝がカーブしてきている桜をメインで撮りました。でカーブしてきて、先っぽにある桜とカーブしてきている途中の桜の位置を3分割構図の交差点にそれぞれ配置して撮ってみました。ちょっと春を感じられるというか、そんな感じの写真になったんじゃないかなと思います。そしたら次撮っていきましょう。せっかくなんで目白ちゃんと桜の作次郎を撮っていきたいなと思ってここに来たんですけど、普段ね、目白ちゃんが大群で来るんですけど、今日に限っていないという、おるけどちょっと枝のこの奥側におるのと逆光なので、できたらこの反対側に来てほしいんですけど、ちょっとね撮れないかどうか待ってみたいと思います。はい、みじろちゃんの大群が来たので撮っていこうと思います。よいしょ。
はい、大群が一気に来て一気に去っていきました。トヨタメジオちゃん写真が、こちらになります。はい、メジオの写真いっぱい撮ったんで桜の写真に戻りたいと思います。また前ボケを使って撮っていきます。ここの手前の桜を前ボケに使って奥に光が当たってる桜さんがあるのでそこを撮っていきたいと思います。はい、カメラを設定していきます。 F 値は 6.3、開放よりちょっと絞って撮ってシャッタースピードが400分の1秒出てますので ISO 感度が、でもあれか、焦点距離が長いんで160で撮っていきます。はい、撮れた写真がこんな感じになります。手前の前ボケを使って奥の桜一輪にピントを合わせて撮ってみました。ちょっとこのパターンで、別の雰囲気でもう一枚撮ってみたいと思います。はい、次はちょっと角度変えまして、さっきのね、さっきの撮りました桜のところにまたピント合わすんですけど、ちょっとこう桜が上の前ボケに使いたい桜が放射線状じゃないね傘みたいになってますので、これを縦構図で撮ってみたいと思います。はい、カメラを設定していきます。F 値は 5.6、 もう完全に開放で撮っていきます。でシャッタースピード250分の1秒、 ISO 感度を今オートにしてるんで ISO2000 にして、やっとシャッタースピードが250分の1秒になりますのでこれで撮っていきたいと思います。はい、撮れた写真がこんな感じになります。上の部分の前ボケをちょっと傘みたいな感じで斜めになっている桜を入れて、またこの一輪だけの桜にピントを合わせて撮ってみました。まあ中、いいと思います。はい、撮りたい写真は撮れましたのでこの辺で帰りたいと思います。まだちょっと満開じゃないのでまた朝とかに来る機会があったら来たいと思います。また次の動画でお会いしましょう。さようなら。
知らず